はい。あ、三人一緒なんてどうしたの？そこでばったり会ったんだよ。しかもみんな目的が一緒でな。島でもオートでもライザのアトリエはみんなのたまり場だね。すっごく嬉しいよ。冷たいもの入れるから適当に座ってて。それにしても大人になってからもこうしてみんなと冒険できるなんて、なんだか、しかもみんな3年前よりうんとたくましくなってとっても頼りがいある感じがするよ。でも一番変わったのはやっぱりトウ君かな。間違いないな。俺も最初に見た時はタオとは分からなかったし。僕はみんなよりも年下だからね、早く追いつかなくちゃと思って必死だったんだよ。だからって変わりすぎだろう。数年後には追い越す勢いじゃねえか。でもさ、一番変わったのはタオだけど、クラウディアとレントンもすっごく変わったよ。クラウディアは大人のお姉さんになったし、レントはかなりワイルドになったよね。そうだね、歴戦の戦士感が出てきてるよ。実はそれがずっと気になってるんだよな。え、どうして？いや、自分で気づいてすげえ嫌な気持ちになったんだが、だんだん親父に似てきたような気がして。ああ、確かに似てきてるかも。微妙にやさぐれた感じとか特にね。このまま行くと将来的には間違いなくザムエルさんっぽくなりそうだね。マジかよ。ならいっそさっぱり小綺麗になっちゃうっていうのはどう？うちの紹介で扱ってる化粧品がたくさんあるから今度持ってくるよ。おお、マジか。そいつは助かるぜ。でもさ、それって毎日使わないといけないんだよね。朝とお風呂の後と寝る前の3回かな。乾燥してる日は一日中こまめに塗ったりとか。絶対三日坊主で終わるね。初日すらちゃんとできないんじゃないかな。言いたい放題言いやがって。まあ俺も多分そうなる気がするけどさ。こうやって話してるとずっと会ってなかったのが嘘みたいに感じるよ。近いうちに多分また離れ離れになっちゃうけど、これからもずっとお友達でいてね。あのな、当たり前のこと言ってしんみりすんのやめろよ。そうだよ、クラウディアは僕たちにとって大切な友達なんだからさ。私たちの友情は距離や時間で壊れるほど脆くなんかないでしょ。そうだね。みんな本当に最高のお友達。ずっとずっと仲良くしようね。